こんにちは。こんにちは。すごいたくさんの人ですね。ありがとうございます。ありがとうございます。皆さん今日9月15日ですよ。それなのにこの暑さ。もううちわもセンスも大活躍でございますね。そうですね。でもこういうね、首位を狙うファイターズにとっては、はい、暑くていい一日になるんじゃないでしょうか。そうですね。そんなファイターズ情報も土曜日の朝一番でお送りしています。デジタル6チャンネルですね。おんちゃんの曲です。はい、HTV アナウンサーの与田秀正、そして木村愛理です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。おんちゃんもいますね。まあ今日土曜日ということで、はい、実はというか、まあ、ご覧になった方もたくさんいらっしゃるかと思いますけれども、はい、朝7時から1時間の生放送を終えて、この仕事が第2ラウンドということになります。ちょっと眠くなってくる時間ですよ、ですね、私たちね。まあ、後ほどお話しさせていただくんですけれども、はい、朝3時ぐらいに起きてますので、今でいうとまあ夜の8時ぐらいから仕事が始まったってね、そんな気分ではあるんですけれども、はい、今日は皆さん、この後3時から試合が始まりますね。楽しみですね。オークス戦でございます。ここで勝てば3位以下、まあ、ちょっとね引き離せるということで、大事な大事な一戦になってくるんじゃないでしょうか。はい。そんな今日はですね、こちらのステージは題しまして、イチオシファイターズ試合前のお楽しみステージということで、ありがとうございます。プレーボールの3時前までここでお送りしていきますので、皆さんぜひ最後までお付き合いいただけたらなと思います。はい、どうぞよろしくお願いいたします。はい、そしておしゃべりするのは私たちだけではありません。そうなんです。 HTV の野球解説者といえば、もうガンちゃんでおなじみの岩本勉さん、はい、そして HTV の実況といえばこの方といっても過言じゃないでしょうか。まあ先輩に当たりますからね。谷口直樹アナウンサーによります、この後トークショーもありますので、最後まで皆さんどうぞお付き合いください。よろしくお願いいたします。そして今日はイベントも開かれているんですね。はい、皆さんスタコン、朝キャの上りとかいろいろ看板もありましたけれども、ご存知でしょうか。スタコンなんですけれども、昨日からの3連戦ですね。ファイターズでは全国的な注目を集めています町全体が合コンになるという町コン、まあ、それのスタジアムバージョンというんでしょうかね。札幌ドームで実施するイベントを行っています。もちろん合コンですからね、合同コンパ、まあ、そういう話もいいんじゃないでしょうか。ここでね、出会いがあったらどんなにいいことかと思いますけどもね。まあ、合コンってね、私と愛理ちゃんは、まあ、あまりそちらの方明るくないんですけども、趣味がね、やっぱり合うことが大事だと言われています。はい、でも愛理ちゃん、これはね、もう趣味分かってるわけですから。そうですよ。なんかこう番号をつけて同じ、あなたもあの方のファンなのねっていうのもあるみたいですよね。で、恋人探しだけじゃなくて、ファンの交流を深める内容で、生写真がもらえたりですね、はい、縄跳び、輪投げなどのイベントに参加してミッションを達成できるとプレゼントがゲットできると、まあ、こういう感じになっているんです。はい、そして参加は18歳以上の方となっておりまして、参加費は300円となっております。で、ご覧のこちらですね、私と与田アナウンサーがつけていますスタコンブレスというものがもらえることになっているんですけども、男性が青、女性がピンクのものとなっていますね。で、こちらは場内一塁側、そして三塁側の前売り券販売所前、もしくは1階コンコース北3ゲート、そして南3ゲートの奥で受付中となっていますので、ぜひお時間があったら皆さんこちらも立ち寄ってみてください。はい、もう一度になりますけれども、愛理ちゃん、価格がいくらでしたっけ。300円です。ということはですよ、皆さん、宝くじだと思ってください。宝くじでもしかしたら一生の伴侶が見つかるかもしれない。要するに粋なこと言いますね。そうです、はい、かもしれないですからね、皆さん、はい、まあ、それはね、皆さんの努力にかかっているか分かりませんけれども、頑張っていきましょう。はい、そんなイベントもありますのでね、どうぞ、行ってみるのもいいんじゃないでしょうか。はい、では試合前の最初のコーナーでございます。 HTV の土曜の午前も今日も放送しておりましたけれども、ファイターズ応援番組 F5 からガンちゃんこと岩本勉さんと、そして HTV の谷口直樹アナウンサーの掛け合い漫才風になるかどうか分かりませんけれども、はい、試合前、優勝への道のり、ファイターズもうテレビでは語り尽くせないことも時間の許す限りいっぱい語ってもらいたいなと思っています。はい、題してガンちゃん谷口ツッコミ F5 トークとなっております。それでは早速お二人に登場していただきましょう。よろしくお願いいたします。